なるほど。はあ、そうですね。そうですね。ええ二人の記憶を取り戻すきっかけを探しましょう。クリスは楽譜、ヘロは食べ物でしょうか。って言われてもな。どこをどう探せばいいんだ。手当たり次第に敵を倒すことを提案します。敵がおやつを隠し持っているかもしれません。またご一緒できたわねあなたとなら最高のコンチェルトができるわ。次こそは勝ってみせるぞ。これはホルンに似ているな。いい音を奏でそうだ。よし、いい感じだ。恨まないで。出てきたあんたが悪いんだ。悪くない働きだ。素晴らしいですね。この世界の魚も美味しそうですね。今晩のおかずに最適です。この世界にも笛があるなんてね。どんな音が鳴るのか研究したいわ。いい感じだ。二人とも戦いを忘れて夢中になっていますね。まだまだ腹ペコであることを認めます。あの拠点も捜索しましょう。そうしましょう。そうだな。他にも楽譜が見つかるかもしれない。うわー、強いんですね。マリー、感激です。
玉ごときひねり潰してくれる。これは鶏の串焼きでしょうか。野趣あふれる味がします。華麗な戦いぶりだね。あとは任せてもいいかい？大事な商売道具が誰か助けてくれ。誰か襲われているようです。助けましょう。楽器や楽譜をたくさん持っているわ。異世界にも芸術は根ざしているのね。助けてくださったら品物の一部を差し上げます。英雄様、ありがとうございました。ささやかですが、これは私からのお礼です。まあ、楽譜をくださるの？この世界の音楽、どんな響きなのか楽しみだわ。泥棒！俺たちの食料を返せ！あれは山賊が食べ物を持って逃げていくようです。食べ物を奪っていくとは許せません。可及的速やかにぶちのめしましょう。楽譜や楽器を見ると心が躍るの。演奏したくて仕方がなくなるわ。その食料返してもらいます。働かざる者食うべからずです。なんだお前、ちょっと目が怖いぞ。食料は奪い返しました。今すぐ食べたいですが、持ち主に返しましょう。それにしても3人とも記憶が欠けているとは妙な偶然ですね。なかなか高い確率ですね。記憶喪失はごく一般的な現象だと理解しました。いや、それは違うと思う。私はこの世界に来てよかったです。いろいろな美味珍味を食べることができました。異界の魚、鳥、野菜、ケーキ、寿司、きっと他にもまだ美味が隠されているはずです。呼んだかい？遠慮はしないよ。手を貸してあげる。腹ペコは収まりました。満腹です。大満足です。異界の音楽に触れられてよかったわ。たまにはこんな息抜きも必要よね。何か大事な目的があったような気がしますが、まあ満足だというならそれでいいでしょう。ありがとう。はい。いえ。なるほど。いいや、その通りです。
やってみせましょう。血のバラ咲かせてあげる。みんなには絶対内緒だよ。さあ狩りの時間だ。さあ狩りの時間だ。私は戦う。やるわよ。やるぞ。四季さんの仲間がたくさんいるわ。パパッと倒しちゃいましょう。くせ者め、ここは倒さんぞ。あの人を倒さないと先へ進めないみたいね。なら行くわよ。強くて美しいんだ。あなたこそ理想の女性。一生ついてきます。どういうことですか？四季さんとこの英雄が化け物と戦ってるわ。これは一網打尽の大チャンス。喜んでいいのかな？ドキドキが止まらない。あの手か。ここでやられるわけにはいかない。我が任を妨げる者滅すべし。お願いしてもいいですか？その調子よ。いい動きね。その調子よ。目が離せない。喜んでいいのかな？いい腕だな。兵たちが引きつけられるようなうなずける。強いのね。あなたが味方でよかった。ドキドキが止まらない。その技で敵をも無料するか。見事だ。喜んでいいのかな？
我らの英雄様をあんなに華麗に倒すなんて。はあ、俺はあの子の虜になってしまった。なんだか変な感じがしませんか？敵の兵士さんたちは戦う気がないみたいです。そうね。とりあえず化け物たちは倒しておきましょうか。すごい！できちゃった！悪くない働きだ。手を貸してあげる。もう迷わない。待ってだよ。ほのかちゃんを見てると俺までほわーんとしまうぜ。みんなどうしてこっちを見てるのかな？うまくいったか。押されている。このままでは。もう迷わない。行くぞ。倒させてもらうよ。申し訳ありません。ここまでです。明るくておっとりしてて優しくて、まさに舞い降りた女神じゃねえか。こんなに褒められるとちょっと恥ずかしいな。分かったわ。制裁の時ね。暗いよ。これでどうだ。眩しすぎるぜ。ほのかちゃんの笑顔は俺が守る。みんなが見てくれてるし、よーし頑張るぞ。よーし助けていただけるとはありがとうございます。任せて。力をお見せしましょう。裁きを与える。そこかわいいぜ。俺の心あなたに捧げます。ふざけんな。俺の方が彼女好きだ。うまくいったか。将兵を次々寝返らせるとはこれも英雄の力なのか。私が勝ったら仲間に入れてください。もう迷わない。私可愛い女の子になりたいんです。
リーちゃんだな。何言ってやがる。ほのかちゃんで決まりだろう。リオさんの色濃さがわからないなんて、お前らおかしいんじゃないのか。大変です。私たちのことで皆さんが喧嘩をしてます。どうしよう。止めた方がいいですか、リオさん。いや放っておいていいんじゃないかな。負けちゃいました。いくぞー。それ飛んでっちゃえ。これじゃ仲間にはなれませんね。たとえ勝ち目はなくとも私は諦めるわけにはいかない。まあ私たちも困惑してるんだけど、やってやる。とにかく指揮さんを倒せば勝利よ。喜んでいいのかな。強いんだね。腕は確かだ。分かったわ。私が出ましょう。私も英雄の力に抗えなかったか。やったー。私たちの勝ちです。味方もいっぱい増えてよかったですね。なんか当初の予定と違うけど、まあいっか。何なんだと。何。ふにょ。むむむ。何。そんな。はい。はい。全ての邪妖は私が滅ぼす。マリーが行きます。いや英雄さん。いいですよ。指揮のもとへ行きたいがどうも静かすぎる。気をつけて進軍しよう。決めてやる。
相手になろう。行くぞ。アーナスさんの力って不思議ですね。よし、いい感じだ。かかったか刹那。ここで一気に勝負を決める。やはり罠だったか。一旦本陣へ戻ろう。道中味方をできる限り救出するんだ。ここで食い止める。みんな続け。敵の虚をつく。卑怯と言われようとこの先へは行かせん。次は負けぬ。この世界を救えるのは四季殿だ。私はあの方を守り抜く。そうか。カリの時間だ。私はしない。四季にも心から協力してくれる奴がいるんだな。手強い敵であると認めます。遊びすぎだ。感謝するよ。我が闘士まだ燃え尽きてはいない。浄化完了なんてね。強いんですね。マリー感激です。喜ばしい限りです。うまくいったぞ。お前たちは何も知らない。四季の目的もこの世界の真実も話さなきゃわかるはずはない。そう教えてくれたのは四季なんだけどな。確かに四季にも責任の一端はあるか。本陣を守りながら戦う。今の四季にそんな甘い戦い方は通用しない。一丸となって四季の陣に突っ込む。みんな最後の力を俺に預けてくれ。悪くないのね。俺は覚悟を決めた。力カリの時間だ。私はしない。手を貸してくれる仲間もできた。さあよろしく頼むよ。代替わりとしては喜ばしいことノリノリですね。だが決めてください。お前を王にするわけにはいかない。だろうな。応援してます。力で決着をつけよう。四季決めてください。
あなたの裁きを見せなさい。余裕です楽しそうかっこいいですいや、お父様のもとへ行くのだ。どうしない行くよ食らいなさい。そこへ裁きを与える。やはり私でなくては。お呼びですか島田をさせてあげる浄化完了なんてね。すまない。仁義は俺がもらう。謝るのは私の方だ。すまない。お前を守ってやれなかった。いいんだ、いいんだよシキ。お前はずっと俺たちを守ってくれてたんだから。代々の王を守りし仁義よ、我に異界の力を捧げよう。温かい、これがみんなの思いか。清らなる泉よ、そして仁義よ、新たな王が命じる。汝らが誠の力で雨土にあまねく祝福をもたらせ。泉は俺を受け入れてくれた。あなたたちのおかげだ。ありがとう。今こそ恩を返す時だ。頼む、異界への道を開いてくれ。みんながあるべき場所へ戻れるように、なすべきことをなせるように。俺は永遠に守り続ける。あなたたちが守ってくれたこの世界を。無双スターズ